日本随一の招き猫の生産拠点でもあり、巨大な招き猫トコニャンが街を見守っています。常滑駅から東へ進むと、高さ 3.8 メートル、横幅 6.7 メートルという圧倒的なスケールを誇る招き猫のオブジェが登場します。常滑市が日本一の招き猫の生産地であることを象徴するシンボルとして、2007年に誕生しました。一般的な全身像でなく、コンクリートの壁の緑からひょっこりと顔と左手を出している姿が特徴です。その視線の先には、常滑の市街地や中部国際空港が広がっており、まるで街の繁栄と旅の安全を見守っているかのような温かみを感じさせます。トコニャン以外にもご利益の異なる